どうも、皆さんこんにちは。こんばんは。おはようございます。グランツーリスモスポーツのゆっくり実況やっていきます。今日は、FR チャレンジ第2戦、ドラゴントレイル、シーサイド2を攻略します。前回予告した通り、車は、ロードスターです。この車でどこまで戦えるか、楽しみだな。そうですね。やれるだけのことはやってみます。勝てる気はしませんけどね。早速走るのぜ。行きましょう。シーサイド2だから、逆回りのコースだな。かなり練習したので、大丈夫です。お、断言したな。2分18秒台で出ましたしね。レースでは難しいと思いますが。敵車は、そんなタイム出せないってことなのぜ。多分ね。とは言っても、直線では勝負にならないので、コーナリングで頑張るしかありませんね。スリップに入って、ベタ付けしてみます。86相手なら、結構いけるようです。ここからの区間で、どんどん片付けていきたいですね。そうだな。最終コーナーまでが勝負だな。現在10番手です。この周回で可能な限り順位を上げます。2周しかないしな。少ない周回数だと、忙しいですよね。さあ、スリップを使って頑張ります。3ワイドになったな。FD 早いな。加速力が違いすぎますね。ここで86をかわします。そして、S 字で。差を詰めて。FD を。さらに、ロードスターをかわします。次のブレーキングで、もう1台パスしようと思います。いけそうだな。締めてきたけど、譲りません。加速でもう1台行きます。これで5番手に浮上です。FD も来てるんだぜ。嫌なやつですね。でも足も出ません。でも、ここで逆転します。突っ込みすぎだよな。パワーを持て余してますよね。ただの直線番長になってるな。メインストレートは上りなので苦しいです。スリップを有効に使って、順位を上げていきます。3番手。と思ったら4番手。どうにもできないな。そうですね。でも、ここでアウトから、3番手を取り戻します。やるじゃないか。デヘペロ。ここでまたもや4番手。なかなか辛いですね。めげずに気を伺います。これはいけるんじゃないか？3番手だな。できれば、前を走るジェネシスも、片付けて、蓋をしてもらいたいです。ここでいけるかな？ダメだったな。ここからの加速は、太刀打ちできないので、その先で勝負に出ます。FD 来てるのぜ。鬼ブロック。抑え切るんだぜ。な、何をするんですか。鬼ブロックに切れたんだろうな。ひどすぎる。クラッシュしなかったんだから、よしとしておくんだぜ。それよりも、前を見ていくんだぜ。
機を取り直すんだぜ。取り直しました。ジェネシスにプレッシャーをかけます。という間もなく離されます。勝負は死刑ですが、厳しいな。厳しいですね。あ、ジェネシス、コースアウト。2番手に浮上しました。先頭は、86GRMN。スリップに入って、なんとかならないか？差が縮まらない。レース終了を。勝てませんでしたね。敗因は、これだと思うんだぜ。ひどすぎる。確かに、タイムロスは大きかったと思います。でも、勝てたかどうかは疑わしいです。で、どうするんだ？これでいきます。BRZ だな。ロードスターからは70馬力アップなので、勝てるはずです。楽勝とはいかないかもですが。練習したのぜ。しました。タイムは？ 2 分13秒台ですね。ロードスターよりも5秒ほど速いです。70馬力の威力だな。大きいですよね。ジェネシスとは約150馬力。FD とは約90馬力。86GRMN とは15馬力差です。相変わらず、直線は厳しいと思うので、前に出るタイミングが重要だな。そうなりますね。ゴール直前で刺されるのは避けたいですしね。だな。さて、サクッと3台片付けました。ここで FD をかわしますが、S 字手前で追いつかれるかもしれませんね。今抜いたロードスターが壁になってくれるのぜ。だといいんですけどね。関係ないけど、縁石でかいですね。でかいよな。あ、壁にならなかったな。期待していなかったので、もう満タイです。それよりも、S 字で前の3台を倒すことに集中します。1台。2台。そして、3台倒しました。これで4番手です。彼らが壁になるでしょう。後ろでやり合ってる隙に前を追うんだな。そうですね。できれば、さらに壁を作りたいです。お、作れそうなんだぜ。3番手になりました。残り2台だな。まずは、死刑で差を縮めます。ターゲットは、ジェネシスですね。あ、でも、1コーナーまでに変更になりそうです。直線番長だからな。少なくとも、ビギナークラスではね。はい、ターゲット変更ですね。スリップ使って一気に片付けます。さあ、2番手まで来ましたね。手始めに1コーナーで差を詰めます。でも、ここからは離されます。まあ、折り込み済みのことなのぜ。気分は良くないけどな。そうですね。でも、ここからが勝負どころですよ。巨大な縁石を有効に使って攻撃していきます。さあ、トップに立ちました。ちょっと早すぎるかもしれませんけどね。直線もあるしな。けど、逆転の発想で行くんだぜ。コーナーで徹底的に差を広げるのぜ。それで行きましょう。
それにしても、縁石でかいですね。最終的に、この差を維持したいです。いや、もう少し広げたいです。ミスさえしなければ、大丈夫と思うのぜ。頑張ります。まず、ここで広げます。どうですか？広がったんだぜ。ここを含めて、全開区間が3つありますからね。油断大敵だな。ここも、ボトムスピードを高く保って、縁石をいっぱいに使って立ち上がります。最終コーナーに向かって、全開加速です。さあ、ここを無難にまとめて、縁石をうまく使って、あとはゴールまで全開です。ジェネシスも頑張ってます。勝ちましたー。レース終了を。ロードスターでは、苦しいですね。結果的に、それが判明した感じだな。次回、もう一度試そうかと思います。懲りないやつなんだぜ。今日は、ここまでにしましょう。ご視聴ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録、高評価お願いします。次回のご視聴お待ちしております。合わせて、ブログもご覧いただければ幸いです。